皆さんこんばんは。今週も始まりました森下仁太郎プレゼンツバイオレディオでございます。あ、じゃじゃん、はい、まあちょっとコロナの影響でですね、今はもうちょっと海外旅行とか、うん、そういうのもなかなか行けない状態でございますもんね、はい、でございますし、そうなってくるとまあちょっと、ね、日本に入ってくる観光客の方もいらっしゃらないから、うんうんうん、観光業界は大変だなと思っておりますし、うんうん、ね、電化製品とかも中国の人と爆買いしてくれてたからよかったものの、今はそれもちょっとね頼れないところがあるんですが、うんうん、はい、まあ、中国の人がねたくさん日本に来てくれたらもっとうん、お金儲かるのになと僕的には思っていたんですが、うん、果たしてこの方も同じような意見なのでしょうか。それでは先週に引き続きましてこの方でございます。はい、はい、それでは本日お越しいただいたゲストの方をご紹介します。ジャーナリストの長谷川幸宏さんと医学博士の森下隆一先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はあ、ということで、まあ、先週もいろいろね、習近平の、うん、まあ、中国のちょっと話をいろいろ聞きましたけども、はい、まあ、中心は、まあ、先生と、お二人が出されております長谷川さんと森下先生が出しております、うん、このコロナの本でございますね。新型コロナの正体、日本、うん、はワクチン戦争に勝てるかっていうね、はいはい、もうすぐ長谷川さんと第2弾が出ます、ね、続編が出ますけど、うん、ということでございますけども、まあでもどうですか先生、国境開くのはまだまだ当分先ですよね。まだ厳しいね。厳しい、とりあえず今話が出てるのは台湾、うん、オーストラリア、うん、ベトナム、うん、タイあたりとね、うん、とだけどその条件が難しいですよね、うんうん、どこの国は OK でどこはダメっていう、うん、あとやっぱりね、うん、PCR 検査をその場でやるかやらないかとかね、うんうん、抗体検査するとか、うん、なんかやっぱ条件しないとすぐ広がっちゃうから、うん、そうですね。だからそこが空港での体制を整備していって、まあ、うん、今 PCR が、ね、1時間ぐらいできるようになってきたんで、うん、だからまあ着いたらもうみんな PCR しちゃうというのが一つのアイデアですね、うん、はい、ちょっとでもまあ先になりそうな感じなんです、ね、まあ、ワクチンが先生のところ10月からまた新しい実験、そうです、一応ね、7月から6月30日に正式に言うと、うん、はい、大阪市立大学の附属病院の方で、はい、まあ、一番最初の小規模な試験というのが始まって、はい、で10月ぐらいに次の大規模な試験をするというので、来年3月ぐらいを目処に実用化を考えているんですけども、うん、まあ、ただ海外もね今どんどん進んでいってて、うん、まあ、ただ時期的にはやっぱり皆さん同じぐらいになるかなとかね、ただもうすでにその何億本っていうね、アメリカ3億人分確保したりとか、まあ日本も購入するみたいに出てますけど、まあ各国ともとね一生懸命買いあさってるんですけど、なかなかこれがねそのまあ約束はできるんだけど本当にできるかどうかというのが微妙です。というのは今一番足りないのはね、ワクチンを入れるねボトルが足りなくなってきた。ボトル、ガラスのボトル、あれそれ日本製なんですかそれは。いや日本製なんかないよ、そんな海外もあるですね。でもそれがいっぺんに世界中で80億人のボトルってわけよね。うん、ああそっか、もう決まった数しか今ではないので、だって新規このも作ってないからさ、うん、はいはいはい、だからそれが増産かかるのは時間かかってくるでしょ、はいはい、だからもういろんなものが足りなくなる、まあ、それにアメリカヨーロッパ仮に日本の先生のワクチン成功して中国もあったとしても、うん、まだアフリカとか中南米とかあるでしょ、うん、はい、だから本当にこう自由に行き来して国が開けてくるっていうのは、うん、やっぱりどう、あと2年か、2年ぐらいかかる、2年、どんなに早くても2年はかかる、かかる、うん、本格的にやっぱり海外とのインバウンドを受け入れるというのは多分2025年の万博、あ、うん、大阪・関西万博ぐらいまでかかっちゃうんちゃうかな。だからもうオリンピックそうですよ、いやだからオリンピックは多分僕の予想ね、はい、僕の予想は選手とか、うん、関係者だけワクチンをやるか、あるいは PCR とかで全員そう確認させるだけで競技をして、あ、放映だけすると、うん、もう無観客試合、 あるいは観客も日本人の観客だけ入れる、はいはい、というのでもうかなり質素にされるんじゃないかな。あ、でも、まあ、この間都知事選ありました、小池さんが再選、ね、しましたという時に、まあ、このコロナの抑え込みを果たして東京都は成功したのかしてないのかみたいな話の時に、うんうんうん、まあ、もう当然ですけど他の候補者は東京都は失敗してるんだと、うん、でもまあ小池さんは当然自分がやってきたわけですから成功してると言って、まあ、小池さんが通ったわけじゃないですか、やっぱどうだったんですか都民としては。まあギリギリ、まあ及第点というかギリギリだけど、ここから先行けるかとか分からない、うん、というのは1日今100人とか150人、うんうん、でこれ皆さんそのね一番重要なのはやっぱり重症化のベッドの割合なんで、うん、はい、でこれ1日出てる数が、まあ、重症が例えば1日10人だとすると、うん、これ足し算なんだよね、2週間ぐらいずっと入院してるから、そっかそっかそっか、うん、はい、そうすると今日は10人でも明日は20人だし、うん、1週間後はだから70人だった、うん、
うん、それがもし倍になると、はい、毎日20人ずつ増えてくるんですよ。あ、そうするとあっという間にね、倍々ゲームになってるから、うん、でその時にうまくそのベッド数を増やしていけるかとか、うん、でこれは本の中にも書いてるけど、一方でその分母に当たる病院が院内感染をすると消えちゃうわけですよ、うん、大阪奈良のある病院がね、うん、今回やっぱり起こって、そうするとそこの病院はもう全て当てにできなくなるわけ、うん、でそうすると重症な人を入れる病院がもし使えなくなると途端に危なくなってくる、うん、だからそういう意味じゃこれから先その数も出るのと、あとは重症者の人がどれぐらい出てくるか、うん、で今は割と若い人中心だから軽症なんだけど、はい、これどっかでやっぱりね、市中感染、うん、夜の街じゃないところの感染が出てくる、うん、特に不良なね大人たちが危ないと。うん、不良、まあ、さっきの「いや不良」ってどこで、どうして私の顔を見るのこの本ではね、森下先生、私をね、中高齢者の不良、不良高齢者であるかのごとく、であるかのごとく書いてるけど、私の友達みんなびっくりしてますよ、本当に。長谷川さん不良だったら、不良じゃありませんからね、皆さん。貧困法制、全く貧困法制、この数ヶ月というものも自宅からほとんど出ておりませんし、はい、真面目でございますね。だってこういうの真面目な話ですね。いやいや、それで、ね、さてのさっきの話ちょっと戻るんだけどね、いや、そのオリンピックの選手ね、あの検査して入れるったって、しかし世界中の選手をみんな PCR なり抗体抗原やってですね、チェックしてから入れるっていうことが本当にできるのかなと思って。まあでもね、オリンピックして何人ぐらいかな、でも数千人か数万人でしょ、まあ、そうですね、1万とか1万ぐらいでしょ、だから毎日例えば300人とかの単位であれば全然空港に置いてガンガンやるのができますよ、うん、あ、できる、うん、で出国するときに自分の国でしてから来るとか、ね、まあそれでもその点もあるしね、うんうん、あ、そういう検査の確定の紙をもらって、ね、持ってこいと、なんかハワイがなんかはね、24時間がない4時間なんで PCR で陰性だったら入国するっていうのを今検討してるでしょ、うん、だからそれは多分できるんですよ、うん、で実際にその今やっぱ数が足りないの、保健所でやらなきゃいけないという前提があるから、うん、まあ、オリンピック用にもうそれこそ民間の検査、あの検査センターの連中にね、うん、成田と羽田のところに検査機械設置して、はい、もうともかくその選手だけやると、うんうん、1時間そのから機内で待ってというのをやれば、それは不可能じゃないと、うんうん、これでもあれなんですよね、僕もう普通の一般庶民としてですね、疑問なのは、うん、そこまでしてオリンピックはもうやっぱしなきゃいけないもんなんですね、今から中止っていうのはもう絶対できないことなんだ、まあ、大赤字だろうからね、もうここまでお金かけたんやから、うん、ちょっとでも元取ろうと、なんか IOC がやばいんじゃない、中止したら多分、うん、国際オリンピック委員会、うん、でこれ、ね、正直ね、放映権がほとんどだから、はい、やって放送さえしちゃえばなんとかなった、無関係じゃない、でもそれもしできないで放映しないとなると、当然あれ確か NBC だったと思うけど、うん、それはそれまで払ったお金戻してよっていうことになり、うん、あ、これは大変なことになる、多分日本にも総分の負担が来る感じあるしね、あ、そうですね、だからやっぱりやらざるを得ないかな、そうですね、うん、安倍さんの気力が持つかどうかも大きいと思うけどね、うん、そうですか、うん、まあ、いずれにせよどんなに遅くても来年の春にはもう決めてなきゃいけないからね、そうですね、まあ、来年の春まで伸ばすんじゃないかな、ギリギリまで、あ、ギリギリまでね、うん、でその時のコロナの状況を踏まえて、うん、最終決定を出すと、うん、いうのが多分だと、うん、まあでもね、科学的に考えれば抗体検査と PCR 検査を、まあ、出口で向こうの国でやってくるか、うん、日本の出口でやるかすれば、うん、まあ、1万人ぐらいだったらね、受け入れは可能だと思います。選手でもどのぐらいのボリュームで、いや、だから選手はいると思うよ、だってアフリカの国とかでもこういうのとこもあるし、うん、そうですね、うん、だけどメインの国だけで言えば、まあ、あと選手団をぐっと減らしてもらってね、はい、やれば多分数千人でしょ、うん、で数千人だったら全然可能な気するな、うん、ほう、まあ、いずれにせよあの飛行機会社とかホテルの関係とか大変だよね、うん、もう今で散々投資しちゃって、いや、それそうですよ、いや、本当大変だと思うな、うん、いろんなところが軒並みね、なんか潰れていっている旅行関係とか、うん、まさしくそうでございますから、うん、うちの兄貴なんか民泊を和歌山でやってるんでね、あ、そうなんだ、民泊全然ダメでしょ、熊野古道のところで、で道の世界遺産みたいなんて世界でもないから、うん、めっちゃ来るらしいんですよ、本来なら、本来ならで、うん、ほっといたって1年間ずっと部屋埋まってると言ってたんですけど、最近兄貴と連絡も取れてないですね大丈夫かな本当に、いや、でも本当大変みたいですよ、だからもう本当にちょっとね、早めになんとか先生にワクチンを作ってもらって、なんとか、今まあ順調に
していただきたいと思って。でもこれコロナ明けにね、まあ、その2025年ぐらいに、まあ、一応まあコロナが収束して、うん、世界に対してこうもう扉が開いた時に、うん、世界情勢というのは、うん、もうマウンティングの取り合いはだいぶと変わってますか？いや、私は中国は相当冒険 してくるんじゃないかな、この期間中に。この期間中に。でもなんかすごいトランプさんがまだいるから、うん、なんとなくあの状態で やり合ってる気がするけど、はい、トランプさん次の選挙であかんかったらっ、ね、これもっとなんていうんですか、ま、守りに入る。まあ今言われてるのは世論調査、各種世論調査でみんな10ポイント近く、はい、対抗馬のバイデン氏に離されてるって言うんですけども、はいはい、ある別な調査だといやいやそれほどでもないと、うん、なぜかというと今アメリカでトランプ、私はトランプ支持ですってちょっと言いづらい雰囲気がもう充満してるらしいのね。つまりあの例の黒人の問題などになって、この後に及んでまだお前はトランプかみたいな話になる。だからなんとなく言わない、うん、言わないけども実はトランプっていう人が結構いて、そこのところがね数字にあんまり出てないんじゃないのって言われてます。だからまだ分かりませんよ。そうとまだ直前で変わるかもしれない。そうそうそう、何が起こるか分かんない、うん、今の段階では、この放送8月ですけど、まあ、今の段階では全然分からない。9月以降ですよ決めるのは。だけどバイデンさんなんと民主党政権じゃない、戦争やるのは大体民主党なのよ。ベトナム戦争もそうだけど、うん、意外にね共和党の時の方が戦争にならないことが多いから。いやだから中国が民主党になってバイデンになってもうほら行けたと OK だというのでイケイケになるとまたこれこそ逆にトラブルかもしれないから、うん、まあ、正直読めないな、うん、まあ、安倍さんの次っていうのはもっと読めないけどね、うん、これこそ長谷川さん言うと外れると思うけど、いや言っときましょうか今日。いや だからものすごくその世界がね大混乱になっていて、はい、秩序もなくなると、はい、いうことだったら、まあ、一番顔を売れてるのは安倍さんだし、うん、もう例えば1年だけ、うん、3年とは言わず1年だけでもみたいな話がまあ一つあるのと、うん、それからこの 1,2 ヶ月ずっとちょっと言われてたのはもしかしたら麻生さんが来るんじゃないのと、うん、っていう話が出てるんですよ。即戦力は即戦力だけどな、なぜかっていうと岸田さん岸田さんで来てたけど、はっきり言って岸田さんこの間の30万円を10万円に変えられちゃった話で焦げちゃって、もう人気も全くない、国民的にも人気もない、でそうすると誤破産で願いましてはで、じゃあ誰にすんのって言って、あのここは麻生さんと。いやまあでもなんか嫌な記憶が蘇るよね。ちやちゃん誰だと思う？いや分かんないですけど、一応令和おじさんでやったから官房長官、いやもちろん安定してるのが一番そこだと思うけど、僕もそう思うんですよ、つなぎの官房長官みたいな感じで、ね、まあリフェクトは最適だけどね、実力が一番あるし、まあそれはそうだと思うんですけど、いやまあはっきり言ってまだ分かりませんね。多分だからこの暑い夏みんな別荘行ってですね、はい、ゆっくり相談すると、この夏はそういう夏だね。なるほど、いやまだ今頃やってますよ今頃。ね、この本の続編が一応出るというふうに伺って、はい、内容的にはどういったあれですか、このまさしくこれのコロナの正体の次の話をしてるみたいな。だから今ホットがねワクチン戦争の話をさらにアップデートすると、うん、それから今の話の中国をね、うん、世界中で角を合わせてる、うんうん、という話を長谷川さんにした長谷川さんがしてるとすごい頷いたっていうことなんで、ぜひこの続編、出ましたら皆さんちょっと手に取っていただきたいと思います、はい、さあ2週にわたって、来ていただきましたけども、そろそろお別れでございます。またちょっと近いうちに、はい、まあ準レギュラーでございますので、語りに来ていただきたいと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。今週はこの辺でお別れでございます。長谷川さん2週にわたってありがとうございました。ありがとうございました。